マリンだよね。誰？私はティファのお友達。ここ危ないから安全なところ行こう。行こう。かくれんぼは終わりだ、エアリス。そう。さて、選択肢はそれほど多くない。取引したいんだけど。狙った獲物は必ず落とすの。ジュシー、そろそろ言ってくれない？見られてると恥ずかしくて。気をつけろ！ヘリから撃ってきやがる！よく持ちこたえた。二人目よ！俺は今主役だからな！いつまでもここにはいられねえ。準備はいいか？あ。やるしかねえか。ルダ！タークス、お仕事だぞってよっ。てめえこら待ちやがれ！あんたら喧嘩売る相手を間違えたぞっと。緊急コードの入力を確認。起動ボタンを押してください。緊急コードの入力を確認。起動ボタンを押してください。はい、おしまい。じゃあするなよっ緊急コードの入力を確認。起動ボタンを押してください。やれよ。あった。タークスなめんなよ。早い、気をつけろ。俺にかかれば楽勝よ！言ってら。まだよしやっちゃおう。そこやっ。お前ルードもやったんだってね。地獄だ。ありまとめて返すぞと。行くよ。まだ。
蹴散らす。ぼさっとしてんなよ。頼られちゃな。気合い入れてけ。さあ行くよ。そこ。おう、任しとけ。そっちはどうだ。私に任せて。なかなかしぶといぞだ。爆撃準備開始する。ったくどいつもこいつも好き勝手やりやがって。まあ俺もか。ヘリに注意しろ。慎重に行こう。頼りにしてる。俺が出る。俺の見せ場だ。投下完了。弾を補充する。当てる。おらよ。邪魔だ。ぼさっとしてんなよ。よっ決める。落ち着いていけ。頼られちゃな。メノ量が足りない。離れてろ。よろしくね。やってやる。待ってました。どんなもんよ。ぼさっとしてんなよ。とっておきだ。そっちか。すぐに戻る。どんなもんよ。まあいけんだろ。頑張るね。弾けろ。砕け散って。いや。まだまだ。どうだ。
落とされてやる。どうせ降りるつもりだったの。始末書はお前な。さあ楽しもうぜ相棒。まだまだ当てるしかあークスに喧嘩売ってただで済むと思うなよ。自信たっぷりかよ。全力でいく。しまった。そここの落ちろ。まだまだ来ないな。しまった。悪いな。このこれだ。当てる。緊急コードの入力を確認。起動ボタンを押してください。解除方法いいんかよ。行かせるか。もうどけ。うじゃかよ。ティモ。なんだ。プレート開放システム起動完了。プレート開放システム起動完了。最終シークエンスに移行します。第一区画の分離を開始。速やかに退避してください。プレート開放システム起動完了。何しやったティバ。5分。どうしよう。システムの解除はもはや不可能だ。お願い止
エアリス、マリンマリンだぞ。あんたマリンを。そこはどこだ。君たちの活動が巡り巡って我々に古代種をもたらしたというわけだ。その点に関しては礼を言おう。だが申し訳ないが居場所は。古代種。アバランチに逃げ場などあるかな。エアリス、最終警告、このエリアは間もなく崩壊します。ここにいたらぺしゃんこだ。とにかく脱出を。おい、こっちだ。このワイヤーで脱出だ。行こ急げ急げ。